となった。大丈夫です。大丈夫ですか。大丈夫です。どうぞ。特派員が尻込みする中、車がこっちに向かって加速を始めた。特派員絶叫。仕方ない、過去を決めて。特派員に向かって突進してきた車がぶつかると思いきや、なんと車が真ん中に割れてしまった。一体全体何の車だ。しかしまさしく絶対に正面衝突しない車には違いないわけで、これは一つの発明である。2つのエンジンを持った本当にユニークな車でした。すごい。